こっちの方ですね、割っていきたいと思います。せっかくなんで手で割るとあれらが面白くない。包丁があるので包丁で割ってみましょう。どうなっているか。まあちなみに、まあ、5センチぐらい直径あったものが、まあ、倍とは言いませんけど、まあ、結構大きくなってますね。ちなみに重さの方ですね、ちょっとこれ測ってみましょうか。はい、今ここ出てますけど、176、映ってるかな？はい、176グラム。176あると、これはですね、これ 4L ですね。こっちでいうサイズ 4L になります。1玉か、ごめんなさい、1玉97グラムですね。こちらだと97グラム以上が 3L という、間違ってないかな、そうですね、97グラム以上が 3L の規定に入っているので、これは 4L サイズになります。はい、じゃあこちらは 4L サイズになりますね。じゃあちょっと割ってみましょう。輪切りにこうでいいかな。はい、こんな感じですね。だいぶみずみずしい感じがしてます。まあ、せっかくなのでもちろんいただいていきます。いや、ちょっとね、これだと大きいので、さらに半分、はい、4分の1、もう中身も詰まってますね。こうやってあんまり吸わない状態でございます。はい、じゃあいただきます。むしゃむしゃ。前回ですね、収穫前に取った実がありましたね。ちょっとまだ甘みが足りないかなって、まあ、あれはかなり粒々感があるですね。ちょっと早く取ったような実でしたが、こちらはもうねっとりしてて、もう全然違いますね。むしゃむしゃ。あ、これはうまい。ちょっと熱い。ちょっと熱いですけど、ね、これは美味しいです。すごいみずみずしい。むしゃむしゃ。でも、ただもう少し水分が抜けた方が美味しいな。これも割っちゃいます。はい、こんな感じ。美味しい。でも、でも、まあ、まだシーズン最初っていう感じの味ですね。もう少しですね、もっともっと甘くなりますね。まだちょっと甘みが少ない。ちなみにこのもう一個の方も、これですね、ちょっと見た目があんまりですね、この頭のあたりがですね、もう触るとですね、多分カメラ越しにはわからないと思うんですけども、ちょっともうここが柔らかいんですよね。だからね、多分ですね、ちょっと頭がおそらく傷んでると思います。まあ、見た感じもそうなんですけども、おそらくね。なるほど。これはやっぱり傷んでます、中が。まあ、傷んでるというかですね、これスリップスにやられてますね。開けるとこうなってました。ほら、実が。この中、茶色くなってますよね。これスリップスに、まあ、スリップスが中に入って、もう、まあ、もちろんいないんですけども、溶けてしまってるんですね、これ。これ日本にイチジク小鉢っていう蜂がいなくてですね、海外の方では、結局イチジクって花が日本では咲かないですけど、本場って言えばいいんですかね。イチジク小鉢のいる地方ではちゃんとですね、花が咲くっていうか、結局この頭にですね、開いた時にイチジク小鉢が中に入って、で、ですね、まあ、育つ地がそこで、イチジク小鉢が中に入って、中に入って何をするか、すみません、私も分かってないんですけども、結局最終的にこれが閉じちゃうんですね、ピッと。そうすると、まあ、出れなくなるんですね。で、イチジク、皆さん食べられてとか、白い汁ありますよね。これ前も言ったことあるんですけど、これはタンパク質を溶かす、タンパク質を溶かす成分が入ってるので、結局でイチジク小鉢もですね、この中のタンパク質で溶けちゃうんですよ。なので、向こうでは食べる時にはもう揚げてもですね、もうイチジク小鉢いないんですよ。
まあ、溶けちゃってるので、で問題なく食べれると。たまになんか溶けきってなくてですね、中に残ってる場合もあるそうです。で、イチジク小鉢っていうんですけども、日本で見るようなそのミツバチと違って本当に何ミリだったかなぐらいのちっちゃい鉢らしいです。はい、まあ、この穴に入れるくらいなのでそんな大きな鉢じゃないと思うんですけども、まあ、そういう鉢が入るそうです。で、日本ではまあこうやってスリップスですね、アザミウマが中に入って、最終的に閉じちゃうので出れなくなって、まあ、中で死んじゃうんですね、きっと。そうするとタンパク質で溶かされてやっぱり中ではもういないんですけど、まあ被害を受けた身はこういうふうに中が茶色くなるというふうになります。やっぱこれダメだったんですね。まあこのですね、頭を見るとですね、なんとなくかな入ってるか入ってないかっていうのが見分けがつくようになります。まあちょうど弾いてよかったですね。これはさすがにいただけない身になってましたね。はい、割ってみてよかったです。他ここで見ている限りで入ってそうな身は、せっかくなんでちょっとだけお話ししますけど、こうスリップスが入ってる身っていうのはこの頭ですね、このおへそって言えばいいんですかね、ここがですね膨らまないでこうへこむパターンが多いです。青い身に入っていると結構すぐ分かりやすいんですけど、こうやって色がつくとですねちょっと判別しにくくなるんですけども、やっぱりですねこの下頂部が少し膨らまないパターンが多いです。やっぱりちょっとおかしいです見た目で。で、こういうのですね、ちゃんとこう膨らんでるじゃないですか、ポコッとこうなってるのは大丈夫で、これはまあどちらかというとこうまっすぐな状態になってたんですね。で、まあちょっと頭の色も下頂部の色も少しおかしかったのでどうなのかなと思って弾いてたんですけど、まあ見事当たりと、まあ当たりっていうか外れですねという身だったということがわかります。はい、まあ、皆さんのところでもですね、もしこう見ててですね、何かやっぱりです、ね、何個もこう見てるとですね、なんとなくわかるんですよ。あ、これなんかおかしいなっていう身が、まあ、私の場合はワンシーズンにも何万個っていうふうにイチジクをこう触ってですね見ていきますので、やっぱり取った時に違和感を感じますね。あれ、これなんかおかしいっていうのがありますので、はいはい、ということで今回の動画いかがでしたでしょうか。まあアザミウマですね、混入した場合の身の簡単な見分け方法について説明をさせていただきました。まあ、皆さんのところにもですね、どうしてもですね、これ本当に日本のイチジク、まあ、特にドーフィンなんですけども本当に入るんですよ、嫌なことに。うん、でやはりどんだけ注意をしててもやっぱり入ってしまいますので、まあ、うちの場合は消毒したりとか、あと草刈りですね、あとはまあ、うちも前はやってたんですけど、サージカルテープっていう、まあ、ここにちょっと映像出しておきますけども、医療用のテープですね、まだうちにも在庫はあるんですけども、それをこの青いうちにですね、入り込まない、この頭が開かないうちに全部に貼ってですね、収穫する前にこう剥がすと、いや一旦閉じてしまったらもう入れないのでね、やるっていうことをやってる農家さんもいらっしゃいます。ただですね、やはりですね数が半端ないです。で、あとはまあ涼しくなってくると発生はしなくなるので、6、7月ですかが、アザミウマが大量発生するという時期になりますので、その時期に飛来てくる下から、そうですね、2段3段目ぐらいにこうサージカルテープを貼るっていうようなこともしたことがあります。もう大変です。で、貼るのも大変なんですけど、結局、こう実るまでですね貼っておくと、剥がした時に皮がめくれてしまうんですね。そうなるとですね、商品としてですね、食べる分には全然問題ないんですけれども、商品としてですね、ダメになって、まあ、売ることができなくなってしまいますので、剥がしは数例があるとちょっと大変なので、まあ、1年ですね、うちやったことあるんですけど、ちょっとあまりにもひどくてですね、やめてしまいました。うん、で、ただやっぱりですね、貼る、時期ですね、を見逃してしまうと、結局一緒なんですね。入ってしまってる上から貼ってるパターンもありましたので、まあちょっと私1年目ですね、1年目というか1年やった時もですね、ちょっとやっぱり時期が遅かったようで、貼ってやってもですね、やっぱり中に入ってるパターンがありました。だから時期が結構難しいのかなという気がしてます。はい。